はい、おはようございます。2022年5月3日3日、ゴールデンウィークです。火曜日なんでね、本来でしたら僕仕事なんですけども、今日はくじ引きで当たりましてお休みです。有給休暇でございます。今日はですね、何がありますかと言いますと、115系N38編成撮影会というわけでですね、新潟車両センターへこれからね、お友達のさくちゃんと、行こうと思います。待ち合わせ9時、もうちょっと、10分前ぐらい、ね、ちょっと早いんですけども、ここで新潟駅南口で待ち合わせです。はい、もうちょい待ってみますよ。おはようございます。未成年だから未成年ね、さくちゃんと合流でございます。おはようございます。新潟駅南口待ち合わせ、これからですね、9時40分から19分の電車にね、電車で行きますよ。越後石山駅集合なんですよね。そこから歩いていくのは結構な距離あると思うんだけど、感覚的にはね、じゃあめちゃくちゃ楽しみでございますね。その後のね、今話してちょっと話したんだけど、その後にね、いや彦食だとか新潟食だとかずらっと並べて、そういう企画も出たんで、一気に出してくれて、こっち選択肢があったのに。湘南、今日は湘南食にしか会えないと思うけど、湘南食をね、もうこれでもかってほど取ってこようかと思いますんでね。湘南食好きな方楽しみにしてください。よろしくお願いします。行ってまいります。レッツゴー、レッツゴー。はい、ここは何口？西口改札。はい、西口改札から行きましょう。あ、どうぞさくちゃん行って、はい、じゃあ僕も入りますよ。はい、OK。 はい、この9時19分に着き、これに乗って越後石山駅まで行きます。3両ってね、おって思うよね。もう115とか思ったけど、多分 GV400 来るんだね。 GV400、ハイブリッドに多分乗れます。グーンって言いながら、ちょっと珍しい5番線からの発車、9時19分に追記、GV 行きますよ。もういるのかな、もういるのかもしれないね。5番線、あー、いた、あれ、あ、稲穂がいた。まだ回送車、これが出てから来るんだね。はい、稲穂浜那須6号3系が今出てきます。これもともとはね、常磐線の日立だったんだってね、マニアのさくちゃんが言ってました。すごい色だよね、ドピンク、乗ってみたいな、これもね。はい、今は酒田行きが圧倒的に多くなっちゃったんですよね、稲穂。バイバーイ。あ、金幅あったね。金幅が来ましたよ。これ、こうね、ギハヤベズ。なんて独特な音がするでしょう。いやー、最近キハ好きが、この間ね、飯山線で乗ったキハですね。これに乗ります。嬉しいじゃないか。じゃあ、ボックスに、せっかくなんで、2人ですが、ボックスに座りますよ。いや、楽しみですね。新幹線ホームにはね、27系がいますね。新幹線乗ってどっか行きたいっていう気持ちもあるかなと思います。
ワクワクするよね、新幹線見ると。まもなく出発。次は発車ですね。わあ、すごいこの音ね、いい音やね。独特ですね。ここの新幹線の改札もやっぱり新幹線カラーになってるね。新潟バイバイ、行ってきますよ。で、外はね、快晴ですよ。めちゃくちゃいい天気。いや、昨日雨だったのに、なんかすごいラッキーでしたね、今日晴れたのは。はい、越後石山に到着です。グオーンって言ってる。T-GT0。 あ、これ LED なんだね、ちゃんとね。3両編成ありがとう。では行ってきますよ。越後石山到着でございます。向こうは亀田、プタプ新潟。あ、どっと、はいはい、なんで閉まっちゃうな押してんだけどなはい、出ましょう。いくらだったかな。はい、189円ですね。意外と高い。みんなで歩いて車両センターへ行きます越後石山駅から10分ぐらいかかるみたいですね。でも楽しみですね、すごくね。天気が良くてよかった。これ土砂降りだったらどうしてたんだろうって思っちゃう。この車両センターに向かう歩道橋みたいなところ行きますよ。初めて渡るね。あ、そりゃそうだよね。これ普段渡れないやつだよね。そこに稲穂が見えてますね。楽しみですね。いましたね、115。今日はあれらの近くには行けないと思うんだけど、ね、金ワイプ、ヤヒコ色、あと懐かしの新潟色いますね。見えた見えた。今日はここはスルーですよ。あ、新新潟色もいましたね。いた。ときめいちゃうよね、ちょっとね。見れるんだね、一応ね。はい、一時新潟食もいましたね。この辺取れるのはよかった、見れて、ね、今日は見れるのはね、基本的には湘南食ですが、こう置いてあるね。ヤシコ食も見えたね。基本的に外から見えないようなレイアウトで並べてあるっぽいですね。ハマナスがいますね。車両センター到着、ね、はい、白駅もいましたね。4両編成整備かな、整備かもしれないね。あれ見れただけでも本当良かったですね。はい、いましたね、湘南色と115系と久保屋143。久しぶりに会います。本日は新潟車両センター撮影会にご来場いただきまして誠にありがとうございます。新潟車両センターの申します。私の方からは、撮影会ですね、皆様が安全に撮影できるように、お願い事ですね、とあとはあの撮影場所についての説明を、させていただきます。少々お時間をいただきます。
明をさせていただきます。撮影いただくのはこの留置線といいまして、普段私たちは作業する際にはですね、ヘルメットを着用しておりますが、本日はですね、撮影の邪魔にならないようにヘルメットの着用を省略しております。足元はですね、ご覧いただけますと分かるように、レールや枕木ですね、あとは、バラストという砕石がありますので、足元は非常に悪くなっております。でつまずきやすい場所でもありますので、移動する際はですね、転倒しないように足元をしっかり注意していただくよう、お願いをいたします。またですね、絶対走らないようにお願いをいたします。続きまして車両ですけども、車両は電源が入った状態で展示してあります。皆様には普段近寄らない環境で、撮影することができますが、近づきすぎたり車両に触れたりしますと、電車は通電しておりますので、感電ですとか、車両を冷やす冷却装置がありますので、そのファンに吸い込まれてしまう可能性がありますので、決して近づきすぎないように、また車両には触れないようにお願いをいたします。あと撮影エリア外ではですね、通常の作業も計画されておりますので、決してエリアの外には出ないようにご協力の方よろしくお願いします。この青空の下でね、すごい雰囲気ですね。喋りながらですが、みんな静かに撮ってますね。知る限りこればっかりだったんですよ、僕の時代はね。だからすごく一番思い深いというかね、車両だったりするんで、まあ、今日このね車両で、ね、N38 で良かったなって思ってます。かっこいいです ね。この後どうなっていくのか、あとで30分後ぐらいに快速洗いまで動かしてくれるそうです。でそのまた15分後ぐらいにね、また元に戻すといって、ね、ことをねやってくれます。今は回送で、先頭車両の方は普通になってましたね。なんかシュー言ってますね、ブレーキユニット。これにもう乗れないのは本当に寂しいですね。またこれを動かすというね、企画とかもやってほしいって思うけど、かなりやっぱり老朽化がね、やっぱりしょ、ね、本当国鉄自体の車両ですからね、あちこちやっぱり不具合があってね、やっぱりイベントといえどね、どこかを走らせるっていうのはやっぱりちょっとトラブルの心配がねあるからやらないかもしれないですよね。車両センター付近にはね、まあ見える範囲ほぼ129系ばっかりですね。今これが本当に主流になっちゃったからね、こちらにね新潟駅から来るのもてっきりね129系かと思いきや、ね、あのキハが来るとはちょっと思ってなかったんで、まあラッキーではあったけど、ね、N38、まあ見納めになるかと思いますんでね、今日みたいなこういう撮影会にね来れて本当に良かった。さくちゃんがね誘ってくれたんだけど、本当にまあ嬉しい限りですね。今日の企画これ9980円でございました。コンプレッサーが動き出しましたね。エアタンクのね容量が減ってくると多分あえて鳴り出すんだと思いますけども、いいね雰囲気あるね。はい、じゃあまあゆっくりとね線路を歩きながら雲屋の方までね行こうかと思います。非常に味のある、ね、かっこいい車両だなと常々思う、ね、いきなりの引退でしたからね、今回のダイヤ改正でね、非常にまあ残念ね、まあ、ファンも多いんでね、やっぱり人が殺到するであろうというねことで、まあ、内緒でというかね、いきなりの引退ではありましたが、長年走り抜いたこの車両、本当になんか哀愁があるというか、とても素敵な電車でございました。
そして雲屋ですね、貨物の車両。これもね、ほんといつまで残しておくのか分かりませんが、まあ、撮影会の目玉ではありますね。本当にまあ気性の少ない車両だったりするんでね、今やね、本当にまあこれもまあ今回の目玉ではありますね、湘南色。これにはね、前回のね、帰りで行く撮影会の時にね、中に入らせてもらって中を見たことがあるんだけれども、基本的にこの中はね、撮影禁止と言われたんでね、中の映像は撮れなかったんですけれども、まあ基本的には貨物の車両、中はガラーンとしてますね。もう143、まあ、とてもマニアにはたまらない感じの車両でございますね。こちらからのバングルもなかなかのもんですよね。こうやって並ぶことはね、実際にはほぼないと思うんでね。そしてこの先はね、もうこれどうなるのか、解体されるのか、払い下げられるのか、ちょっと分かりませんですけれども、ね、まあ、非常にこれに乗れないと思うので、非常に残念ではある N38、とても味のあるね、この湘南色、僕が一番馴染み深い115系のカラーでございます。ああ、いい天気ですね。この音と育った感じのね、人なんで僕は本当に今の129とかこの音なんないですからね。確かね、コンプレッサーの多分、ね、空気を圧縮する音なんだろうけど、非常に懐かしい感じのね、音がします。定員は132人、いっぱい乗れる。すごくいいですね。年生まれなんで、僕が3歳の時に作られた車両なんで、もう45年ですか、45年ぐらい経ってるね、車両でございますね。すごいね。あの、先ほど撮ったんだけど、平成、あ、昭和52年製造になってるんでね、45年本当にもうやや半世紀近く経ってるんだけど、これ平成5年に改造ってね、要は今から、30年前ぐらいに改造されてるんだけど、それは何を改造されてるかな、分かりますか。例えば車内まず見るとすぐ分かるんだけど、あの、いや、引っ越した時とかの車内は青シートだったんですよ、うんうん、当時のね。そう、なんだけど、そのまあ、イメージアップなんですか、車内を綺麗に見せるとかそういうのもあって張り替えられてる。張り替えっていうか、座席ごとも撤去して新しい、あれ新しい座席なの。そう、あ、そうなんだ。だけど20年近く、あ、まあ、経ってるからね。じゃあ、ヤヒコ色とかオリジナルのまんまなの。旧のヤヒコ色とか、あと懐かしの新潟色、その2本だけがそのまんまなんだ。そのまんま、オリジナルなんだ。全く。あ、なるほどね。全部やられてない。そうなんだね。四半世紀ですか。いや、じゃあ半世紀がまんまなく、どうしたら50年の差し欲しかったね。いや、残念ですね。ありがとうございました。はい、あちらに止まってる129系は明らかにピカピカ、あれね、新車ですね。A33 編成、もう明らかに綺麗だもんね。綺麗ですね。あ、やっぱりね、あの、傷むっていうか汚れるんだね。そう思うと、うわ、ピッカピカですね。あれ乗りたいね、乗りたい。めっちゃ綺麗ね。まあ今日はね、115系なんでちょっと余談です。まもなくね、あの、種別膜をくるくる回してくれるっていうんだけれども、で、ね、前であそこを見てようか、で、横で見てようかが悩むところです。横がいいかな。でもね、横にしようかな。
もやなほどね。03、まあ、今日日付ですね、5月3日になります。雲屋の方は方向幕はあんま動かさないみたいですね。前のね、新潟車両センター見学会という動画で、ね、この雲屋の方の方向幕回してるところを撮ってるんでね、ぜひ興味ある方はそちらの方ご覧ください。シャーシもね、こんな近くで見れることは普段ないですからね。まだまだ全然走れそうなんだけどね。大宮、いやもうちょいで見納めになりますね。いい色だよね、全く同じ色。これもある意味かぼちゃっちゃかぼちゃなのかな。ねえ、そんな感じだよね。時間が残り10分ですね。もう間もなく終了。まあ十分にね、楽しんだこと楽しみましたね。まあ、この この2体だけっていうのが非常に寂しいとはあったけど、でも十分に楽しめる撮影会でございましたね。はい、皆さんね、相当、まあ、マジな感じでございますね。こんなにね、近くで見れることももうなくなっちゃうんでね。まあ本当に楽しい撮影会ではありましたね。こんな近く歩けるんですよ。まあ車両に触ることはできないし乗ることもできないんですけれども、ね、この後ね、まあ何週間に続けてこう新潟食だとか弥彦食なんかもね、こういう同じような撮影会があるんだけど、まあ毎回ねなかなかもう全てねソールドアウトしてるんでね、あの別の車両の会には来れないんだけども、まあ今日このね一番僕の思い入れ深い湘南色のね撮影会に参加できて非常に良かったです。
とても楽しかったですよ。風が強いね。なんかまた会える日というのがね、来ない可能性があるんで、とても寂しいですけれども、まあ本当に子供の頃からね、たくさん乗せてもらった、本当に思い出たくさん詰まった電車でございました。ね、本当に115系最高です。だよ。ね、撮影が終わって帰りの途中向かっています。懐かしがいましたね。いや本当、まあ、あれ一番好きなんだよね。電源式に2色いましたよ。これ見れると思わなかったから、でもラッキーではあるね。こう通れるっていうのもやっぱりちょっと目玉ではあるね。見れるっていうのはね、ぜひちょっと研修みたいなのやってるっぽいね。あー、ねー、また会いに行きたいけど、はい、またこの階段を渡って帰ります。寂しいですね。終わっちゃいましたね。センターさようなら。楽しかったです。ね、ぜひね、こちらで解散になりますね。非常に楽しかったです。はい、帰りの道中、新潟県帰りますよ。はい、帰りは129ですね。予想通りといえば予想通りですね。来ましたね。新車ではなさそう。 20 結構まだ古いです。古い、古い。そしてあと1ヶ月でなくなってしまう8番線、9番線、9番線にですね、到着です。ここで降り立つ、降りるのもね、あ、もう最初、最後かもしれないですね。9番線到着です。はい、新潟駅到着、いかがでしたでしょうか。ね、新潟車両センター115系撮影会、これアンコール撮影会っていうんだよね。アンコールっていうのは要するにあれですよね、あの4万ぐらいの全車のやつのアンコールなのか、なのか単体で前本当にやったことあったっけ？ああ、そんなことあったんだっけ？なるほどね。ああ、まあでもね、まあ1万円ぐらいでしたけど、うん、十分楽しめたといった感じでございますね。はい、どんな感じの編集になるかわかりませんが、いろいろ、まあいろいろ凝った編集もしたいんだけど、なかなか時間がなくてね。まあでもね、一日ね、サクちゃんと楽しめたんで良かったかなと思います。はい、はい、ではご視聴ありがとうございました。ああ、映っちゃう映っちゃう映っちゃう、バイバイ。ありがとうございました。